介護大学。靴下の履き方について紹介します。靴下はタグってまとめておきます。単に靴下をかぶせると爪や皮膚に繊維が引っかかり、思わぬ怪我につながります。親指の先から小指へとゆっくりと履かせてください。履くときはつま先と靴下のつま先、かかとと靴下のかかとを合わせて履いてください。靴下は引っ張らずに大切に取り扱います。履き口だけ引っ張っても生地を伸ばすだけです。フィットしない靴下によりつまずいたり転倒する危険もあります。注意しましょう。